下アイドルの方から DM が来てびっくり。 BTS の動画について制作の裏話、先日何年ぶりかで孫娘に会ったんです。フロックカルチャー、海外の反応は。皆さんこんにちは、ミステリマブルです。今日は祝1周年2回にわたって反省会内容編です。この YouTube チャンネル第1回を昨年の11月23日に公開しましたので、ちょうど1年が経とうとしています。ひとえに皆様のおかげさまと感謝申し上げます。まずは衝撃の事実から。ナンバー6の回で孫に話しかけたこともあったのですが、実は孫たち一人も私が YouTube をやっていることを知りません。知人友人にも言っていなくて、子供からはある時不意に「お母さん、これからの時代は YouTube」と言われる始末。そうねと返事をしていましたが、その頃はすでに毎回の YouTube のネタを考えていました。なのでこれを見ている方のお母さんあるいはおばあさんが実はチャンネルを持っていて配信しているかもしれませんよ。ホラーでしょ。そもそもの動機はナンバー2の回の編集後期に書いた通り、ヒカキンさんが YouTube を始めた理由と同じで、孫が YouTube で私の顔を見たらさぞ面白いだろうと始めたんです。でもなんだかまだ言えてないんです。様子を見ながらね。それなのにフォローやチャンネル登録をしてくださる方がいて驚きでした。いなくても仕方ないと始めたんですが、インスタを始めたらなんと地下アイドルの方から DM が来て、声がいいとか、お話面白いので頑張ってくださいとか言ってくださいまして、びっくり。お年寄りを大切にしてくれるなんて優しい方なんですね。アイドルならこちらが応援しなきゃ、推し活をしなきゃなのに感謝感謝です。ウィーンのバリスタの方とか、日本を紹介するアメリカ人フォトグラファーとかからもいいねをいただいて喜んでいます。過去1年間やってみて一番人気の動画は BTS、 2番目は韓国ドラマ18の瞬間、3番目は同じく最古だけど大丈夫。いずれも YouTube では人気のジャンルですが、初めて私のチャンネルに訪れたという方は BTS の回がいいかもしれませんね。少しだけ BTS の動画について制作の裏話をお話しすると、 V さんのおばあ様の遺言のすごさ、歌やダンスのスキルを磨いてではなくてファンを大切にというアドバイスが BTS にずっと効いている、働いていると思ったんです。素敵だ、面白い、かっこいい、綺麗から大体ファンになりますが、人気が続くには謙虚さが不可欠。上手い人、ルックスのいい人もいっぱいいる中、小さい事務所ながらもファンを大切にというのはパフォーマンスにもにじみ出てくるので、違いはそこ。特に V さんはちょっと違うなと思い調べて出した動画なんです。若い頃から私は話が変わっているとか、観点が独特と言われていました。ファンを大切にって当たり前だと思うでしょ。同じような話で小さな粒がここに2つあったとして、片方は変化なし、片方からは芽が出てくる。これを見た時に私はこれこそ神様がいる証拠だと思ったんです。それを学友に話したところ、そんなこと当たり前で神様関係ないでしょと言われ、私って変わっているのかなと思っていました。ところが40年くらい経ってパールバックの第一を読んでいたら、ほとんど同じ話があってびっくり。しかもパールバックは女性で初めてノーベル文学賞を取った人と知ってまたびっくり。突拍子もない見方も面白いでしょ。今後の目標はまた孫が示唆してくれました。先日コロナもあって何年ぶりかで孫娘に会ったんです。ラプンツェルみたいな髪の長い子を見かけると
どうしているかしらと思い出していたのよ。私がそう言うと孫娘は同じように言いました。誰を見ると私を思い出したと言ったでしょう。孫は私はね、イッテ Q に髪がくるくるっとしたデヴィ夫人っていう人が出ているんだけれど、その人を見ると会いたいなぁと思うのよ。私は思わず吹き出して、これからの目標は後期高齢者となっても元気はつらつなデヴィ夫人と思いました。反省会として内容編を振り返ってきましたが、拙い私のお話を見やすくしてくれているのは老いという設定のレイモンドの編集なので、 YouTube をやってみたいなという方は編集に良い方を見つけるのが一番かと思いますが、技術編についてはまた次回お話しします。技術編、いわゆる女優ライトは買った方がいいかと思います。おまけコーナーでは毎回チャンネルの付録として日本の雑誌の付録をご紹介しています。2000年代に入ってから評判になった雑誌付録ナンバー2から4の回でご紹介したウェッジウッドなど、今では世界的なブランドも参入し定番化しました。海外の反応はどうなんでしょう。そう思い86万人くらいフォロワーがいる東京ガールあいささんの TikTok を覗いてみました。彼女は何回か付録カルチャーを紹介し、どれが欲しいと投稿しているのですが、一番多い反応はオール、全部欲しいというコメント。全部買いたいが日本語読めないとか、今すぐ日本に行かなきゃとか、日本に行った時知らなくて残念、日本に行く時のために投稿を保存するなんていうコメントも。面白かったのは、それ付録は私が日本に住みたい13の理由の一つとのコメント。こういう方は SNS の発信者に向いてますね。残りの12個も聞いてみたくなってしまいますから。話題は各国の付録事情に及び、アメリカでは香水のサンプルペーパーがつく程度とか、スウェーデンにも付録文化はあるがこれほどではないとか、どこで売ってるのという質問には海外の情報も飛び交います。パリでは日本のギフト付き雑誌を販売する書店がある。ブックオフや漫画カフェ、紀ノ国屋で30から40ドルで売ってるよ。台湾のセブンイレブンにある。私はビリが好きなどなど。そう、全部欲しいという反応と肩を並べるのはギフトがつく分高いんでしょ。いや、しかしいくらといった価格に関するコメント。気になるお値段についてはまた次回お話しします。というわけで、変わった見方が気になったら生存確認も含めてチャンネル登録をお願いします。ではでは、またね。